トラそっぽ向いちゃってるから、ね、全然目合わないですこのトラ。失礼します。おい、トラじゃねえじゃん。いや、トラ龍です、僕これ、ここでいいですかね。これ、ここにしたら見えない。いや、これね、あの外から俺が買ってた。外から持ってきた。グランパスが映ってんの。お願いします。なんか初めてです。初めてでね。緊張するわ。緊張します。飲みます。なんかちょっとあるんで、せっかく。これお茶の味でいいですか。あれと。そうですね。乾杯。です。いろんな意味で。3年間俺鹿島行ってたじゃないですか。久しぶりにこっち来たらもうちょっと全然違うの。いや、昨日がやばかったもん。マジ溶けそう。3年ぶりに感じますね。なんか厳しさ。こっちはもう次元が違う、うん、チームの雰囲気。雰囲気でもまあ雰囲気いいよね。いいっすね、うん、まあ、結果もまあまあまあ一時的にも、まあまあまだ全然いい位置だしね。ちょっと勝ちきれない試合が痛かったですけど、ね、もったいがなかった。雰囲気としてはすごいいい雰囲気、いい雰囲気だ ね、 ま、 ね。まあでもその雰囲気の良さが結果につな が、まあ、がってる、直結はしてると思うし、んで、まあ、ケンスケ君とかマル君とか上の人が盛り上げてくれて、いや、下がね、やっぱおとなしいよね、うん、もうちょい元気欲しいっすよ、ね、元気あるやつ欲しいんだけどね、うん、みんな真面目なんだよね、変に自分で殻破っていくしかないっすね。まあやっぱ今の子だな。そうっすね、時代おとなしいな、うん、あっこがこう出てくるとより雰囲気はもう一個上がるんだけど、普段まあおとなしいな、まあ、性格とか分かるんですけど、うん、やっぱ練習中はもうやっぱりスイッチ入れてもらわないと、ね、削るぐらい、やっぱ先輩削るぐらいいかないと。削れっつってんだけどな。いや、ポテンシャルはあるんだけど ね、 あるっすね。若いうちはこう何回でも、うん、チャレンジはすればいいのにしないっていう、うん、やっぱり一回こう壁に当たっちゃうともうそのまんまね、リョウガみたいに、うん、リョウガはちょっとありますもんね、うん、そのなんか別に1本外しても何本でも打って1本入ればいいやぐらいのスタンスでいるから気持ちいいっすよね、うん、なんかそれで、いや若いうちはそれでいいよ。やっぱプロになってる能力はみんなやっぱりどっかしら良くて上がってるし、うん、あると思うんで、そこをやっぱ出し続けれるかというか、やっぱそういう選手が多分こうチャンスもらうんだろうし、まあ、そこで活かせるかどうかは、まあ、その選手ですけど、まあでも俺らでも思うじゃん、うん、もっとやれよって思うっすね。でも監督はもっと思うんだよ ね、 ね、俺らでもこう練習しててももっとまあいけよって、うん、戦えよって思っちゃう。戦えよとかでもパワハラなんのかな。さすがにいいですよ。そんな時代じゃん。だからそこをさ、難しいっすよね、プロの世界だから、うん、強く言っちゃダメとかさ、うん、言葉選んでとか、でももっちょいやってほしいっすね。言ってった方がいいのかな。その時どう、その言われた人がどう思うか分かんないですけど、後々多分感じると思うんですよ、まあね、言ってくれて、ね、こうやって言ってくれたんだなって分かると思うし、まあ、年取って俺はトゥーさんのありがたさ、すげえ分かった。やっぱこの年齢になるなって言うのってめんどくさいんだよね。まあまあそうっすよね、うん、ぶっちゃけ関係ないじゃん、はい、ライバルだから。うん、いやシンはそうやって言ってました。プロだから、そのなんか周りを、まあ、言うまでのなんかそのする必要はないみたいなこと言ってたっすけど、うん、まあどっちも分かるっすね。まあ確かにライバルでもあるから、まあうん、まあチームが上に行くにはって考えるとやっぱり行ってやんないとっていうのは
あるんで、ね、そうですね、俺らが言ってもあんたこのおっさんって思われるし、うん、だって量が俺の半分だからすごいな、この息子の方が年齢近いから、うん、いやでもね、量がぐらい、うん、欲しいですね、欲しいね、うん、感じますもんね、野心があるんだけど、でももっと表に、うん、出した方がいいと思うんですけど、うん、自分が変わんないと何も変わんないからやってほしいね、やってほしいですね、でもそれが今もですけど今後の流れに繋がりますからね、結局春坊待ってんだけどな俺春坊もちょっと来たか、難しいですね、今でもちょっと、ね、ちょっと距離感縮まったからね、うん、あいつもうまいからな、うん、いいとこ見てたり、うん、人と違う選択できますから、うん、やっぱでもまだミスの割合の方が高いから、高いですね、でもそれが逆転しだすと、多分あいつは異質な存在になると思う、まあ、A はまだこっからだな、ね、まだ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 だな、まだプロじゃないですね、うん、まだ高校生だな、まあ、こっからですね、育成だ、今シーズン、いやもう必死いや、ほんと必死いや、ほんと、まあ最初の方、特に健介くんが前にいること多くて、まあやっぱりこう、攻撃でも守備でも、こうやっぱチームのために走ってる姿見てると、やっぱ後ろもこう、やっぱ頑張んないとなっていうのは思わされるんで、やっぱすごい個人的には助かってるというか、やっぱ先輩の背中見せてもらってるなと思います。いやー、必死よ俺も。やっぱ上がサボっちゃうと、まあまあそうですね、確かに。それがもう下に直接伝染しちゃうから、やっぱ上が行けるとこまで行って変わってってやっていかないと。うん、まあ、70分ぐらいでいつも、もうへばってんだけどね。一緒に渡りたいと思う。もう俺も行けねえわ。ケージ行けるとか言って。あ、そろそろだなって。ピコンピコン言ってるから、はい、まあ、でも俺はリュウジいるとすげえ助かるから、やっぱ中間取れるから、うん、ちょっと守備してサボりながら、はい、ちょっとこう言うと表現悪いんだけど、うん、まあでもこう、いや、でも本当やるためのなんか抜け道じゃないけど、うん、お互いがやっぱいいとこ出すために、うん、こう助け合うっていうか、うまくやるっていうのは、まあ、サボるっていうと良くないんだけど、こう経験してきたことでごまかすじゃないか、はいはい、分かりますか、それができるベテランの、うん、賢さっていうか、相手同士だとすごい、うん、うざいなみたいな、嫌だなってありますもんね、だからあ、ここ立ったら、あ、多分ここを動いてくれるとか、うん、なんとなくやってたら感覚で分かるじゃん、やっぱこう、あ、やべえサポート間に合わねえと思っても、こうリュウジがうまくこういなしてくれて、自分で一枚剥がして運んでくれる時とか、まあ、だから柏戦かな、あの時とかも点取る前もリュウジが言ってくれたじゃん、はい、あれで俺のスペースがこううまく開けてくれたっていうのがすごいあるし、やっぱ誰かのスペースを作るってこう動きながらできる人って少ないから、そこはすごい助かってるね、やってて楽しいし、こっから後半戦頑張りたいですね、そうですね、一緒に、どうすか、まあ、でも今のメンツ的にはもう、うん、多分343しか合わないですよね、343か3421か、うん、まあ、後ろを守れるからね、弾けるし、ね、ケンタさんって343じゃないっすよね、じゃない、イメージないっすもん、442、そうっすよね、東京2年目まで442やってない、3バックはもう全くしなかった、はいはい、なんかそういう意味でもなんかこう選手の良さを生かすために、でも去年それでどうやったらこううまくはまるかっつって、うん、はい、めっちゃ考えたんですよね、で今も超映像見てるし、そうっすよね、なんか柔軟性あるんだなっていうのを結構入ってみて感じましたね、前はすごいこう選手鼓舞して言ってみたいな感じだったけど、今もすごい戦術家みたいになってきて、
映像超見て、そうそう、結構見てると思われますもんね、相手はこうで、ああで、うん、だからここついてみたいな、すげえなって。なんかしかも相手によって結構変えたりもするじゃないですか、ね、だからこうなんかすごい、まあ、見てるっていうか、まあこうイメージしてやってんだろうなって。だ東京からそこはかなり変わったかな、うん、もっとより深く言うようになったね。まあまあそれが多分去年からのあれで変わったですか、うん、より結果につながったのかなと、うん、あとキャスパー入ったのでかいですよね、やっぱフィニッシャーっていう一人、うん、あここで収まるしね、うん、いや俺も結構もっとこう得点だけの、いや俺もそう取る、そう思ってた選手かなと思ったんですけど、結構落としとかそういうパスもうまいし、パスうまいし、うん、センス感じるっすね、周り見えてる、うん、やっぱやってみないと分かんない、ね、本当そうね、選手もね、うん、それは本当感じますね。だから今の 3-4-3 は、うん、まあ合ってるっすよね、うん、今のメンバーで。俺でもガミはね、はいはいはい、めっちゃうまいと思った、うん、もう全然イメージ違ったっす。もっとディフェンスタイプなのかなっていうのは、うん、守って弾いてっていう、めっちゃ足元あって、うん、くさび入れてるっていう、れるし、なんか見てくれてる感ありますよね、前目の人からしたらすごい見てくれてんなっていう、うん、まあ、でも春はちょっと変わったな。春ややってる？春やってます。俺去年一緒やって、あ、こいつ、はい、化けるだろうなと思ったけど、ふわふわしてんだよまだ。そうですね。もう俺入った時もっとなんかこうおとなしいっていうか、もっとふわふわしてんだ。もっと、うん、で結構ポテンシャルはその時あったんですけど、ポテンシャル能力高いあいつは。でも、あ、まあ、これからだろうなと思ってて、うん、鹿島行ったんで、でもそれでやっぱ試合まあ見てて、あ、もう頑張ってるなと思って、まあ、戻ってきてやっぱり、あ、能力改めて高いなと思ったし。うん、いい選手だなっていうのを改めて思いましたね、帰ってきて。抜かれないようにしないと。本当混戦じゃないですか、結構。練習しないと上に上がれない、上がっていけない。やっぱ練習するとチームの雰囲気良くなるっすもんね。思ったマジ悩んだけどね、はい、嫁にマジで大丈夫。俺もそんな悩まなかったっすけど、イメージは大丈夫。ダイレクトメッセージ来た、言われてたな。俺めっちゃ来たよ、来ました、俺来たよ。やっぱタイトル取って、そうですね、こそビッグクラブ違いますか。お願いします。いっぱいいっぱいあるからどこ見ていいか分かんない